皆さんこんばんは。今回はですね、以前ねリクエストがあったんですけれども、なんかおにぎり、まあ混ぜご飯みたいな感じのおにぎりでなんかないですかみたいな雑な説明になっちゃったんですけどあったので、今回は春っぽいねおにぎりを作りたくて、菜の花のおにぎりと、あとは桜えびのおにぎり、まあ片方は梅、片方はたくあん、まあこちらが多分味のメインにはなると思うんですけど、それぞれ作りたいと思うんですけれども、まあおにぎりだけだったらねほんとすぐ終わっちゃうんで、今回はこちら見て、この食材を見てピンとくる方いないですか。人参さん、椎茸さん、ごぼうさん、穴の開いたレンコンさん、まだ筋がついてるふき、これですね。あのお弁当の歌あるじゃないですか。で俺正直ふきなんて食ったのいつなんだろうぐらいの記憶しかないんですけど、今回これをちょっとおにしめみたいな感じにして、煮物みたいにして、ちょっとねあのおにぎりとそのお弁当箱の歌にあるおかずをね作ってみようかなと思います。じゃあ調理を開始したいんですけれども、まず基本的にもうほとんど皮は剥いてるんですけども、このふきだけね下処理をしたいと思います。でふきなんですけれども、こちらふきにたっぷりのお塩をぶっかけて、でこれをちょっと板ずりしたいと思います。だからこうやってすることで、あの皮が剥けやすくなる筋なるらしい。ちょっとこれ量が多いからちょっとまとめてやるのをやめて、やりやすい量で少量ずつ。そしたら沸騰したお湯を使うんですけれども、最初にまずねおにぎりの具材になる菜の花からやっときたいと思います。ただのお湯の状態でいいので、菜の花を軽く茹で下茹でしたいと思います。じゃあね1分ほど菜の花を茹でてあげたら、水にさらしてちょっと冷ましておきます。で菜の花茹で終わったら、今度こちらのふきをまず下茹でしたいと思います。でこちらだいたい3分ほど全部茹でてあげます。でまあできるだけね大きい状態から茹でた方が、皮むくときねこれ半分に切っちゃったりしちゃうと、まあむく量が増えちゃうんで、まず丸のまま茹でれるぐらいの大きさのフライパンとか鍋でやってあげる方がいいです。じゃあこれを3分ほど茹でます。で今ふきを茹でている間に、こちら菜の花ですね、水にさらしてちょっと冷やしたやつですね、で水を絞りました。そちらに白だし少々、この状態で味をなじませておきます。であとは最後おにしめ、最後ね煮物を作る時に大体の材料を切っておきたいと思います。まずレンコンは多分ちょっとこの丸のままだと多分調理はしづらいので、半分に切って、で半月切りに。で人参ですね、でこの人参の下半身の部分はまあこの丸のまま輪切り状態でいいです。でちょっと太い方、こちらだけは先ほどのレンコンと同じで半月切りにしてあげます。今回サクッと作りたいんで、あんまり分厚くしちゃうとね味あの火が通りとか味の染み込むのが時間かかっちゃうので、そんな分厚くはしなくていいです。そうこうしてる間にふきが3分経ったので、一回これを流水にさらしてちょっと冷やしてあげます。ではこちらふきなんですけれども、わかるかな、ここからここでやろうかな、ちょっと。じゃあこちらふきですね、こちら皮剥きたいんですけれども、なんかねこうやって周りのねこの筋っぽいところをまとめてちょっと詰め立てれば取れると思うんで、ちょっと大きめに取ってあげて、そしたらもう一つにこうやってまとめた状態でビーって引っ張ってあげると、シュッと、はい、綺麗に。でそしたら一応ね反対側でもやってみて、まああの残ってる時とかがあるんで、反対側も同じようにこういう甘皮じゃないですけど、こういうのがあったらまたまとめて割ってあげたら筋が取れるんで、こんな感じ。これだとね歯触りというかね筋が残ったりしなくなるので、こんな感じでちょっとふきの皮を剥いてあげます。筋の通ったふきですね、筋を取ります。でもなんか実際あれだよね、お弁当箱の歌とかさ、ちっちゃい幼稚園の時とかさ、なんか歌ってた気はするんだけどさ、筋の取ったふきだけはさ謎だったよね。一体何それってならなかった？多分もうふきが身近になさすぎじゃない？まあもうね結構筋を取ってるんですけども、もうなんかもうふきの筋取りマスターになれそう。これなんかちょっと中腰というかさ、前かがみの姿勢でずっとやるとさ、まあ腰が痛い。
これ絶対あの昔さおばあちゃんとかがさ作ってくれてたって言ったらさ、これで腰やったと思うんだけど、座りながらやった方がいいかもね。だから最初に言ったみたいに初めから切っちゃうとこの作業を何個も何個もしないといけなくなっちゃうから、やっぱりもし拭きをね使う場合は長いまま処理した方が絶対いいね。作業をずっと繰り返すのってなかなかだよ。だって俺も手ふやけたもん。俺でもなんかあれなんだよね、お風呂入っててもねすぐふやける。皮膚が水分吸いすぎじゃね。というわけでね、こちら筋の取った拭きですやっと完成。まあ量が多い。もう一本あったわ。これですね、全部筋取り終わりました。まあこんな感じで、じゃあこちらを、まあ、食べやすい大きさにカットしておきたいと思います。まあこれくらい。ごぼうですね、今回新ごぼうなんで、こちらもアク抜きとかがいらないごぼうなんで、こいつもまあ食べやすい大きさにカットしておきます。今回ねサクッと、ただまあ今回作りたてを食べようと思うんですけれども、やっぱこの煮物系はね次の日ちゃんと冷やした時に一気に味が染み込むと思うんで、できれば翌日とかの方が美味しいと思います。だからお弁当の具材ね、まさによ、まさにお弁当の具材にしよう。椎茸ですね、椎茸はこの軸の部分を取ってあげて、まあバッテン入れてあげて、下処理はこんな感じで椎茸はカットしていきます。じゃあおにぎり作る前に最後お煮物ね火通していきます。こちら水100にいつも僕が使ってる白だしですね、こちら 100ml、 だから1リットルと 100ml ですね、10対1。ではそこにまずお酒大さじ5杯とみりんですね、こちらも大さじ5杯で、今回は薄口の醤油を使おうと思います。で薄口醤油なんですけれども、あの普通の醤油よりね塩分濃度結構高いんで、今回は大さじ3杯もし普通の濃い口を使うんだったら大さじ4杯ぐらいは入れても大丈夫です。あと砂糖ですね、今回はパルスイートで、こちらは大さじ1杯。砂糖だったら大さじ3杯入れたいんですけど、こちら砂糖と3分の1の量でいいんで、はい。ではこちらでね、もう煮物を作る用のこのだし汁みたいなのも完成したので、でここにまずレンコンと人参から、あとごぼうも入れときます。火のね通りが時間がかかるものから先に入れます。ではこちら全部入れたら、ちょっとまずね軽く煮立つまで最初にこれを4分ほど煮込んであげたいと思います。まあ 4,5 分ですね。じゃあまずね菜の花のおにぎりの方から作っていきたいと思います。白だしをちょっと染み込ませてあげた菜の花です。そしたらこちら刻んでいきます。結構ね細かく、菜の花を刻んであげたらボウルに移します。そしたらこちらたくあんですね、で今回もともともう千切りのたくあん買ったんですけれども、こちらもうちょっと細かくしたいん でこちらもみじん切りにします。もともと千切りなんでね結構楽なんですけれども、ちょっと粗みじん切りにしてあげるぐらいの感覚ですね。でこんな感じになったら先ほどの菜の花と一緒に和えておきます。で今度はこちら桜えびとちりめんですね、こちら普通にもボウルにぶっ込んでおきます。よいしょ、この2つだけでめっちゃいい香り。でここに梅です。で今回小粒の梅干しなんですけれども、こちらも普通に種だけ取ってあげて、で種取ったんですけども、でね実はね今回ね小粒の小梅買ったんですけれども、イメージねあのカリッカリの梅のつもりだったんですよね。そしたらね結構しっとりした柔らかい梅だったんですけども、本当はカリカリの梅使いたいっす。でもせっかくこれ買ったんで、今回はこのちょっとねちょっとね、まあ美味しい梅は美味しいんでこの梅を使ってやりたいと思います。でこの子もちょっと軽くみじん切りというか潰してあげる感じですね。でまあ正直梅がね苦手っていう方がいらっしゃったら、この時の梅をなくしてあげてもいいと思うんですけれども、今回結構大人な感じにしたかったんで。ではこんな感じになったら2つねそれぞれ準備できたので、こちらにお米を入れたいと思います。で今おにぎりの具材やってる間に大体まあ5分以上はね経ったんで、こちらちょっとアクが浮いてたらアクだけ取ってあげて、ふきと椎茸も入れたいと思います。
で、この状態で中火で約10分ほど煮込んであげたら完成なんですけれども、あと冷ましたらその間に甘みとかが結構具材に染み込むので、常温ぐらいまで冷やしてあげて食べたいと思います。で、今回はこの煮しめの方はこれで基本的な処理完了ですね。あとは火が通るのを待つだけです。では、この状態でちょっと混ぜてあげます。いや、なんかもう緑と黄色ってだけで一気に春っぽいよね。で、まあ菜の花と、菜の花は最初白だしでちょっと詰めてあげてるの、詰めるって何だ、味付けしてあげてるのと、たくあんの塩気があるんで、今回塩とかは振らないでおこうと思います。で、軽く混ぜたら最後ここに白ごま、で個人的にはちょっとね、たっぷりめの方がいいと思います。じゃあこんな感じで菜の花とたくあんの混ぜご飯ですね。じゃあ同様に梅の方もやっていきます。はい、じゃあ梅の方も混ぜ合わせます。で、結構ね、最初ちりめんと桜えび硬いと思うんですけど、多分ご飯の水気とかしてちょっとねふにゃってなるので、気にせずちょっと砕いちゃってもいいぐらいのレベルで混ぜてあげてください。あ、もうめっちゃいい匂いする。やばい、その菜の花の香りもしてたらいいなと思ってたけど、今もうこの乾物の匂いがえげつない。絶対うまいのとカルシウムやばい。じゃあこんな感じでこちら桜えびとしらすの混ぜご飯完成ですね。だからすごい緑と黄色、これほんと菜の花っぽい、春っぽいし、ピンク、桜っぽいからね、桜えびも使ってるし、春っぽい混ぜご飯2つ完成したので、こちらをおにぎりの状態にしていきたいと思います。おにぎり作っていきたいと、いきてえと思います。これね、本当はね、めっちゃ大きいのいつも作っちゃうわけっすよ。でも今回は空気読んでいい感じの大きさにします。みんなあれどう、人がさ握ったおにぎり食べられない人、俺結構気にしないんだけど、なんかいるよね、やっぱ潔癖の方とかさ。まあ潔癖じゃなくても嫌か、わかんないよね、そこら辺は。こんな感じ、これくらいかな。これだとあんまりね、柔らかく握っちゃうとボロってこぼれちゃうから、ちょっとそこら辺はね、みんなあるじゃん、好みが、あの強く握ったおにぎりが好きっていうのとさ、結構もういつでもホロホロにほどけていく感じのおにぎりがいいっていう人いるじゃん。ちなみに俺はね、結構ね固くギュッとした方が好きなんだよね。へえ、そうだね、まあ、崩れやすいからね、うん、混ぜご飯はね。いいんじゃない、こんな感じで。あ、そういい感じじゃない、はい、いい感じ。こんな感じで、じゃあちょっとまず菜の花の方を作っていきます。こちらこんな感じでおにぎり完成。じゃあこんな感じで最後よ、おにぎり作って、で、あと煮物の方、煮物の方もちょっとあの常温から冷めて味も染みたと思うので、そちらも盛り付けて実際食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきます。これすごいね、こうちゃん綺麗にできたんだ。綺麗だね、お煮しめ初めて見て、てかこれが本当にメインになってもいいぐらいめっちゃ綺麗だね。人参さん、レンコンさん、ちょちょ、ごぼうさん、穴の開いたレンコンさん、筋のと、椎茸がいつの間にか消えた。じゃあ、とりあえず、あのこっちから行こうかな、まず菜の花の。オッケー。とりあえず、海苔巻かずに食べてみようか。オッケー。ちょっといただきます。絶対うまいだろうね。どう、塩結びにしなかったんだけど、うん、十分たくあんと菜の花だから味が、塩気がちゃんと、うん、あ、菜の花も味付けしてあるんだ、あの出汁でちょっと。あー、すごい、あ、すごい美味しい。あ、うんうん、あのやっぱ菜の花のほろ苦さがすごいあってめっちゃ美味しい、うん、いや本当はね、サムネイルのために出してるんだけど、うん、普段はね、多分あのサランラップとかで巻いとけばね、うん、うん、で、まあ、このまま食べるのも美味しいけど、うん、あの、あれかな、手につくことを考えたら海苔巻いた方が絶対いいと思う。ああ、確かにね。あと持つところを海苔で巻いてみたいな食べ方がおすすめかもしれない。どうぞ。ああ、了解です。じゃあちょっと巻いてみます。海苔が足りない。ねえ、でかくなったでしょ。これみんな可愛すぎるでしょ。まあ一応持つところだけね。じゃあいただきます。はい、俺の手基準だからかな。お師匠、待って、もうめちゃくちゃうまい。最高じゃない。お弁当の中にこれが入ってたらさ、あ、もう一生ついてくね、これやばいね。一生ついてくの。うまいよね。めちゃくちゃうまい。うん、大好き。菜の花がやっぱりうまいよね。あとたくあん、やっぱりたくあんがやばい。何、食感が本当になんか大人のおむすびって感じ。絶対好きだと思う、これみんな大人の方は。ちょっとごぼうさん、いただきます。
安心感のある味。椎茸からいく。椎茸からいくわ。だから久しぶりにどんこじゃなくて椎茸買った、普通の。どう？これ多分今見てくださってる方がどれぐらいの年代の方か全然わかんないんだけど、ぜひ本当にもうめちゃくちゃ優しいからおばあちゃんとかにも食べてもらいたい。めっちゃうまいじゃんこれ、こうちゃんやばい、うん、ちょっと俺食べたこと、これ食べてみていい？これ初めてなんだけど独特な味がするよあマジでちょっと苦手かもしんない俺。苦手でしたこの味普通に苦手だった。なんでフキなんだろう。ごぼうまい、うん、やっぱ昔はフキだったのかな。やっぱ山で取れるもんなんかな、この分かんない分かんないけど、そう今ね、ちょっと皆さん知らない方多いかと思うんですけど、僕梅が苦手なんですよ。だからこれで克服できたら相当すごいってことだよ。じゃあいただきます。はい、うめえ。うめえ。ほんていうかね、絶対梅が苦手な人にほんと食べてもらいたい。全然いけると思うんだけど、ほのかじゃない梅って食べて。で、なんかね、ほんとしらすとその桜えびと梅の味がほんと絶妙にマッチしてて、その僕の苦手な梅の味はしない。ほんとなんかいい感じ。めちゃくちゃうまいなこれ。よかった、これめっちゃうまい。これじゃ早く食べて。ちょっと私もこれやばいわ、どっちも好き。あ、のりがで、うん、桜エビがすげえいい味出してる。あー、ほんとにこれはうまい。うまっ。すげえさっぱりする。あ、ちょっと桜エビすごい。うまっ。あ、でもこの梅のね、酸味もあって、うん、うん、これ絶対女性めっちゃ好きだと思う。うん、好きだと思う。これあのね、一つこうちゃんさ動画で言ってたじゃん、うん、カリカリ梅で食べてみたかった。確かに、それカリカリ梅だったら多分食感は楽しいと思うんだけど、うん、このほのかな梅の感じがもっと少なくなっちゃうと。まあでも多分どっちだとしても美味しいと。うん、美味しい、間違いない。すごい、これめっちゃうまい。ということで、はい、本日はですね、コメントにいただいてたね、あの混ぜご飯だね、混ぜご飯で作るおにぎりのを作ってみたんですけど、あとコメントありがとうございます。ありがとうございます。とても嬉しいですね、リクエスト。で、僕的な感想なんですけど、この菜の花とたくあんのやつは本当にあのちょっとマジでびっくりしてる。こんなに美味しいと思ってなかった、正直。なんだろう、あの普通のおにぎりその混ぜご飯程度かなと思ったけど、あの食感もうまいし、菜の花がまさか俺おにぎりに入るなんて思ってなかったんだけど、めちゃくちゃ相性抜群だから、ね、本当にうまい。でごまも本当に絶対入れた方がいいですね。ごまもいい感じの味出してて、もう何も言うことないです。もう一回食べたいなってすぐ思う、あのおにぎりだなと思ったのと。でこっちは僕もともとね、さっき言った通り梅が苦手なんですけど、梅が苦手な方でもあの美味しく食べられるっていう感じの味でした。で特に桜エビだね、桜エビの風味がすごく出てて、ほんとしらすとその梅との相性が抜群でした。つまり全部うまいで彩りもすごくいいから、さすがだなこうちゃんと思います。てかすごいよ本当に。春っぽい、春っぽいし、色も完璧だし、味も完璧だし、で簡単だし、もうこれ多分今多分もう見てくださってるね、世の主婦の方もウーキャー言ってると思うよ。ウーキャー、ウーキャー、まあお花見シーズンだしね。そう、ぜひもうね作ってってもらいたい、これは。で今回はねこうやってやってるんですけど、できればラップにね包んであげた方が食べやすいですね。まあ、うん、まあこっちはね結構もう素材の味生きてるんだけど、うん、こっちはあの菜の花、特にあの、うん、最初ねあの茹でた後だしでちょっと味付けてるから、うんうん、多分そこら辺も結構このおにぎりの味に結びついてると思うんで、うんうん、そこら辺でちょっとそれを多分手順省いちゃうとちょっと味気なくはなっちゃうと思うんですよ、うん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 、なんでそこら辺はねワンポイントとしてね、うん、ぜひぜひやってあげてほしいかなと思いました。こっちの方が好き。ああなるほどね。ただ正直俺はもっと梅入れたい、うん、ああなるほどね。そう、多分ね僕に合わせてくれたんかもしれないですね。だからもっと俺はもうガリガリ酸っぱいのが食べたいから、うん、もっと梅があった方が個人的には好き。
あ、だからさ、このさ、ね、練ってる梅にさプラスカリカリの梅でもありだよね。全然ありだと思う、ね、うん、多分食感があった方が面白いし美味しいもんね。だからまあ多分酸味が苦手、梅が苦手って人だったらこのくらいのレベルだったら全然美味しく食べれるんだけど、うん、もっと梅が好きって人はさらにもう、つかもはや中に具として梅入れてもいいと思うしなるほどね、うん、あ、だから追い梅、そっか、俺別に克服できたわけじゃなくて、多分これぐらいだから美味しく食べれてるってことか。多分梅干し食べてって言われたら食べれないでしょ、多分。あ、多分、あ、うん、そういうことか、うん、だから、そうだね、そこら辺はね、まあ好みによると思うんですけど、まあでもこれでも十分美味しいんで、美味しい、うん、ぜひぜひ作ってほしいかなと。はい、あとはこれだね、穴の開いたレンコンさん、初めて作った。そう、あのね、味が優しい、本当に、いくらでも食べられる感じの味してて、あの、フキはね、ちょっと単純に僕がこの素材が苦手なんだけど、他のやつは全部味付けも味もすごく美味しかったです。で、パンチをね、効かせるように生姜と一緒に食べるとさらに美味しいですよ。ただ本当に生姜は果たしてこっちなのかおにぎりなのか謎なんだよね。確かにね、あの歌の生姜はね、まあ、でもなんか見た感じこっちっぽいけどね。まあ、なんかもしお好きに使ってくださいってことなんじゃない。そうそう、まあ添え物みたいなね。それか生姜も一緒に煮てるかもしれないしね。だってあるもんね、生姜煮るのもね。でも刻み生姜、あ、そっか、刻み生姜とかにごま塩振って、刻み生姜にごま塩振ってんの。あ、だから刻み生姜にごま塩振ってるおにぎりなんじゃない。だからもうこれおにぎり違うじゃん、根本的なんじゃないの、もしかして。なるほど、ね、だってごま塩振ってるっていう時点でそのごま塩は多分おにぎりだもんね。刻み生姜にごま塩振ってるおにぎりめっちゃうまいんじゃない。だから確かに昔の人がさ、じゃあ菜の花とたくあんを会いましたみたいなさ、うん、邪魔な、おしゃれじゃない、すごい近代的なね、しらすと桜がありました。だったら俺もこっちお肉とかも入れたい。歌をめちゃくちゃにしちゃう。まあ、うん、あの普通にでも本当に両方とも美味しかったんで、ぜひぜひ、はい、作ってみてください。はい、まあでも個人的にも俺も、うん、吹き別に嫌いじゃないですよ、うん、ただ別に特段好きでもないから、うん、もう多分吹きの筋を取ることはないだろうなって思って。あの苦労の割の味だった。なんか違うなって。これに時間かけるんだったらあんだけ手しわしわだって、いまだにちょっとまだしわしわだもん。めっちゃ手ふやけながら頑張って拭いたのにさ、拭いたって何。でも好きな人は多分すごい好きなんだろうね。はい、だから多分、うん、若い人は馴染みのない味だと思う。あー確かにそうかもしんない、ね、だからまあ、うん、好き嫌いは心は分かれると思うけど、逆に吹き以外は絶対みんな好きだと思うんで。そうだね、ぜひ、はい、作ってみてください。椎茸も苦手な方いるね。その会話いらなかったか。だって自分はうまい人参苦手でしょ。そうだから俺人参だけ食べてないんだよね。人参食べてないね。そうなんだ、ちょっと苦手なんだよね。え、食べろってこと？まあやっぱ好き嫌いはなくして、ね、あ、じゃあ一個最後ね、うん、最後じゃあ人参食べてお話しよ。ちっちゃい子もね、しまじろうも人参苦手だから、でもしまじろうも頑張って食べるから、だから今ちっちゃい子のが見てることを想定して、ちっちゃい子もね、そうそう、ちゃんと苦手なものは食べなきゃダメだよっていうことだよね。はい、うーん、でもね、うん、そんな、あ、そんなに甘くなかった。甘くないから、うん、別に僕が苦手なのグラッセだから。そううん、この人参は大丈夫、全然大丈夫、この人参は大丈夫なのおかしいから美味しいです。はい、はい、ということでね、こんな感じでいきましょう、はい、どこに行く。ピクニックじゃない。あ、そういうことね。ごめん、しかも締める話をして、ね、すげえ今回ごめんなさい皆さん、ちょっと会話が長くなってしまって、ということで本日は以上になります。はい、いいですか、締めてしまって。ごちそうさまでした。はい、最後までご視聴ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひあのピクニックにも、作ってみてください。花見ね。